皆さん、こんにちは。イービルメタルチャンネルへようこそ。今回の動画は、ジャーマンメタルの重鎮、レイジが結成40周年を記念したツアーを2024年に行うことが発表されたので、そちらについて皆さんと一緒に見ていきたいと思います。まずは、レイジというバンドがどのようなバンドなのかをざっくりと振り返っていきたいと思います。レイジは1984年、PB ワグナーを中心に結成されたドイツのパワーメタルバンドで、結成当初はアベンジャーというバンド名で活動していました。その後、レイジというバンド名へと改名し、1986年、ファーストアルバム、レイン・オブ・フィアーでデビューを果たします。その後も、コンスタントにアルバムをリリースし、人気を獲得していくのですが、2015年に PB ワグナー以外のメンバー、ビクター・スモールスキとアンドレ・ヒルガース脱退し、レイジの結成30周年を記念したツアーをサポートしていたギタリストのマルコス・ロドリゲスと実力派ドラマー、バシリオス・ラッキーマニアトプロスが加入します。マルコスはレイジの熱狂的なファンだったそうで、自分の大好きなバンドで活動できることはすごく光栄なことですよね。その後、新たなラインナップで活動をスタートしたレイジだったのですが、2020年にマルコス・ロドリゲスが脱退し、ステファン・ウェーバーとジーン・ボールマンをメンバーに迎えます。長年トリオで活躍していたレイジは、約20年ぶりに4人編成となり、2020年に入ってからもアルバムを2枚リリースするなど、現在でも一切衰えることなく活躍しています。個人的に、レイジのすごいところと魅力を話すと、バンドを結成してから継続して定期的にアルバムをリリースしていて、一瞬ゴシックメタルやクラシック路線に走り迷走していた時期もありましたが、基本的にどの作品も良質なヘビメタルなんですよね。メロディアスでエキサイティングなサウンドがレイジの魅力で、スラッシュメタルやジャーマンメタルが好きな人はもちろん刺さりますし、近年のバンドだとアベジドセブンフォールドが好きな人にも刺さると思います。これだけ長く活動しているにもかかわらず、80年代のバンドにもかかわらず、現在でも安定したクオリティの作品をリリースしていることは、普通に考えてやばいですし、それに加え、割と初期の作品よりも、90年代や2000年以降にリリースされたアルバムの方が好きだったりもするんですよね。80年代のスラッシュメタルバンドにありがちなことなのですが、初期の作品に最高傑作があったり、好きな作品が集中しているのですが、レイジはそういったことがなく、すべての時代の作品に好きな作品があるといった非常に優等生なバンドなんですよね。音楽性ではなく、そういった意味で見ると、アメリカのスラッシュメタルバンド、オーバーキルに近いイメージを持っていて、定期的にアルバムをリリースし、90年代や2000年以降に面白い作品を出すといった、決して世間を賑わすような爆発的なモンスターアルバムをリリースすることはないですが、ヘビメタルファンが求める、一定して良質なアルバムをリリースするというのが、彼らのすごいところなんですよね。ファンとしては、次は、どんな素晴らしい作品をリリースするんだ、と期待できるので嬉しいですし、個人的に、もう期待をしていない。ただ、盲目にアルバムを購入するといった現在のメタリカとは違った魅力があります。レイジは、レイジといった音楽ジャンルを確立したと言っても過言ではないくらい偉大なバンドで、ハロウィンやグレイブティガーラと共に、ジャーマンメタルを世に知らしめ、今でも支え続けている、とんでもなくすごいバンドです。そんな彼らが、2024年の4月に、6年ぶりの来日ということなのですが、ライブ参戦に向けて、これを機に、レイジのアルバムを、もう一度リリース順に聴いてみてはいかがでしょうか。初めてレイジを聴く人からすると、かなりアルバム枚数が多いので、どこから聴けばいいの？どの作品が名盤なの？となりますよね。ですので、今後、彼らのおすすめアルバムの紹介動画を作ってみたいと思います。個人的に、2021年にリリースされた4人体制になってからの初のスタジオアルバム、レザレクションデイはおすすめしたい作品で、
エイジは、今でも、かっこいい理由が頷けるアルバムかと思います。まだ聞いたことがない人は、動画を見終わってから聞いてみてはいかがでしょうか。ジャーマンメタルファンが望むものすべてが詰まった最強のアルバムです。それでは、皆さん、良いメタルライフを。